にちは、坂井雅人です。ジョークですね。映画監督の笹部です。今回つづられた鬱になりましたけど、この映画祭で楽しんで上映していただけることに感謝しています。今日はありがとうございます。你好，我是翠兰。我开玩笑的，我是表演的左左部。那个，谢谢你们今天大家抽空时间，来这里，很开心能够来到台湾，这是我第一次。是翻译导演第一次来台湾，他刚刚先开了个玩笑，自称他是男主角芥雅人，连我们的翻译都吓一跳啊、哦！他是很想要演，是不是？啊，下次可以自己自导自演嘛！啊，我想当歌手。哪里？哦，导演看起来很幽默哈、哦。好，我们也请阿伊莎跟大家台湾的媒体朋友阿伊莎子。こんにちは、こんにちは、今回また台湾に来ることができて、すごく嬉しいです。短い時間ですが。満喫して楽しんで、映画祭を楽しんで帰れたらなと思います。よろしくお願いします。今天很开心又不再度来台湾哈，因为我真的很喜欢台湾。然后虽然待的时间不是很久，但希望能够好好享受待在这里的时间。那今天也谢谢大家，一起来到这里，谢谢。